けないね。この草むらの中にいますね、あ、いたけど俺のじゃ届かないかな。やっさんのなら届くかも。キャップかぶってるタンのキャップが見える。ああ、いた。そうそうそう、今しゃがんだやつで、さらにそこにもう一人合流。まだいる。構えてる。移動してないね。こっからまっすぐ。これいない。あ、いた。正面いるね。ネット際。ダウン。ダウン。今のさ、右にももう一人いないか。そう、その辺。しゃがんでない。ダウン。うん。俺が警戒してたやつでね、倒されてる。他のやつに他の仲間が倒してくれた。となると多分もう、撃たれてるね。前でちょっと出てるな。完成するよ。行っていいよ。はい。いいよ。レオさん、そのさ、正面の木があるじゃん。目の前3メートルぐらいのところの、5メートルぐらい、そこぐらいまで出れるかな、俺。この3メートル手前の木のさらに10メートルぐらい先にいる可能性がある。手応えがないんですよ、まだ。それが下がってればいいんですけど。でも音すんね。何これ、レンジの音？いけるな。大体知ってますね。これレンジの音だよね。レンジの音です。俺ちょっとその木まで出るわ。はい。通ります。出ますね。ヒント出ちゃいます。味方。
横から襲撃してきますね。横見ときます。でももう一枚横に味方いる。前。このラインよ。ナイスさん。お、取りましたね。ナイスです。連携してる感ありましたね。連携してる感ありました。これあれか、入れ替えか、すぐ。じゃあ、もう行っちゃいますか。正面、正面。ダウン。はいだ。レオさん、移動するとき教えてください。ネット際行けますかね。どうします？こう行きます？後ろから回りますか？いた。ネット際っすね。
ッケー。ダウン。一人ダウン。ネット際一人ダウン。切るな。ダウン。味方いないのか。あれ、取ってくれたのか。取りました。今のも良かったね。そうですね、いい連携で決めましたね。